今日の伊藤孝恵チャンネルは来年の一文字です。去年って何書いたっけ私たち。去年なんて書いた。去年は尽くすですね。尽くす、はい、あるある。去年のあーしたねー。去年書いてないんだ。書いてなくてコメントだけですね。私は年女、まだここにない視点でまだ永田町にない政策を実現し、そうして作った新しい当たり前を未来への贈り物としたい。未だっていうのにしたよね。で、陽平は尽くす、何事も全力で今ある力を 100% 出し尽くします。はい、出し尽くしましたか。出し尽くしては言うと思います、はい。何事も全力はいかがでしたか。何事も全力、インタビュー形式の全力は尽くしてますよ、いつも、はい、全力は尽くしてるよね、はい。で、今ある力を 100% 出し尽くしましたか。 100% はちょっと出してないんだ。出してない気がしますね。いや、あの、出してるつもりだけど、出し切れてないような気もするなと。違う、だって、はい、あの、人から、人が求めている 100% のうちの僕は8割ぐらいしか言ってないだろうな、じゃなく、傭兵が今持っている、今出せる力の 100% を自分が出したか否かな。自分は出しました。はい、2024年に向けて、2024年の抱負、はい、漢字一文字、お願いします。はい、いきなりですね。うん、今あのフッキーとか河合さんも俺たちも来るんだってドキドキしてる。漢字が合ってるかな。あ、結構慎重なタイプだね。はい。あれこの下が、あれこの下が、何それ。2024年は、何事も感謝の気持ちを、持って、喜んで、活動していきたいと思います。はい、これ合ってる感じ。違う、違うよね。あれ違いますかね。もう一回書いたらそれちょんちょん線なんじゃないの。ちょんちょん線ですよ。ちょんちょん線、うん、はい。なんかこのラーメンのさ、ラーメンの丼のさ、なんか周りに書いてあるやつ、前に書いてあるやつね。あの、これちゃんと喜ぶです、はい、そうだね。じゃあ河合さんどうぞ。はい、タッチスタイルでいいですか、その辺。フレームインしてないじゃん。何その顔、何その何か。え、去年もでもほら河合さん明るい、常に明るく笑顔で頑張りますって。まあ、まさか今年も同じこと言うわけじゃないと思うけど。本当に言わないです。できました。毎年そうなんですけど、常に感謝の気持ちを込めて、うん、で常に明るく笑顔で、あれ常に謙虚に、ああ、ええ、結局どんなことやっても常に感謝、うん、誰に対しても感謝、ね、本当にそうだよ。で、昨年選挙終わって誰のおかげで今自分たちがここにいるのかっていうのを常に心に置いて、うん、まあ、感謝で、うん、明るく笑顔でやっていきたいなっていう思い、なるほど、ええ、込めまして。何年経っても思い変わらず常に明るく笑顔で、我々は感謝と謙虚に、そうです、来年も頑張りましょう。はい、よろしくお願いします。みんないなくなっちゃったからね。そうですね、ちょっと今フッキーがもうすぐ来ますんで。そう、決めました。不思議と毎年これ迷わないんだよね。パッと出ますか。パッと出る。近いね。やだね。ちょっと恥ずかしいね。こんな感じですよ。嘘汁かと思ったんですけどね。汁何の汁かな。味噌汁とかの汁。私のピュアな気持ちがなんか濁ったじゃん。ほっ、私一発で決めたけどね。あ、さすがですよ。いや、言わないでください。2024年の抱負は、ほう、最近ね、ことに
ぱりこう立法府で働いているんだっていうことをこう自分を戒めるときにこう思うですよ。1期目で一生懸命種を植えて今2期目の任期をいただいて2023年でついに孤独孤立対策推進法案、2021年に議員立法はしたけども、それが今回閣法として法律になって、でこれが2024年の4月から自治体においては努力義務化をされて、議員になって1年2年で法律なんてね、やっぱり作れない。もし作れた人がいたとしたら、それは他の誰かが今までずっと種を植えて頑張ってきて頑張り続けて法律になった、そのゴールテープを切ったというだけであって、自分でその種を見つけて植えて育てて水をやって仲間を作って法律の形にして条文書いてね、立法府に出してそれを成立までっていう、なかなかそういう作業をする時間や胆力っていうのはなかなかね持てるものじゃない。それって本当に難しいけども、でも私は立法府に送ってもらったんだという。だから2024年はヤングケアラー支援法必ず作りたいと思います。それから特定生殖補助医療法という、これは超党派の議員連盟でやっているものです。これも法律の形にしたいというふうに思います。さらには新しいダブルケアラー支援法というのを今書いています。育児介護、その狭間にいる働く人たち、ヤングケアラーはね、育児介護通訳、それから障害のある兄弟のケアと学業の狭間にいる子どもたちのことはたくさんの皆さんに知っていただいて、で私も法律の形にして議員立法をして今いろんな、まあ、協力者が現れていますけども、私たちやっぱり働く者にもやっぱり着目したですね、そういった仕組み法律制度必要だなというふうに思います。もちろんですね、内密出産法というのも新しく政府で調査が始まりました。これは3カ年で計画されていますので、3カ年の調査の後法律がやはり必要という結果をね、政府が出してくれると思っています。それについても、もちろん内密出産法条文の形にしてねフレームを示しようと思っていますが、とにもかくにも2024年立法府で働いている者の責務として、この国の未来生きる子どもたちが少しでも生きやすいその社会にするための法律を、今苦しんでいる人のしんどさが、それをなくすことができるための法律を、作っていきたいというふうに思います。これいい話なんでカットさせてもらいますよ、ね。なんでよこれメインでしょこれ。復習ですけど、去年中島秘書はうさぎ年にちなんで人の意見をよく聞く耳を傾ける1年にしたい、ふっきり、思う、人を思い、先を想像し想定することで目指せパーフェクト、これで道を間違えず迷子にならない。出たパーフェクト、自称パーフェクト女が来ました。私失敗しないんで、どんだけ今年コテンパンに出されたか、目指せパーフェクトとか書いたのどう思ってんのか。全くパーフェクトではありませんでしたもんね。今年の感じに引き続いてですね、行くということで、あ、もう行っちゃってますよ。サクッと言ってんね。んうまい、うまい、そうですか、うまい、味がある。もう一言、考えるです、考えろ吹原っていうことで、本当に心から思ってます。考えます、細かいなと。考えます、考えてから動く、はい、考えてから動いてるつもりなのに、この1年だったので考えてなかったんだなっていう実証ができたので、これはもう二考えしないといけないんだなっていう、はい、パーフェクトから考える女に、はい、謙虚に謙虚にいきたいと思います。池原美希を、このものは2024高井プレス新春号に載せたいというふうに思います。今日の伊藤高井チャンネルは来年の一文字、事務所みんなで書いてみました。いつもご視聴ありがとうございます。落ちた、縁起悪い。チャンネル登録、そして高評価、グッドボタン、
お願いします。